身を切ってやるわよ。あの方が言ってたのはあんたなのね。それだけの傷。バカの一つ覚えね。一瞬で再生した。そんな上回ってるじゃない。帯に取り込んでやる。血が固まって。かまどねずこじゃねえか。母さん寝た。寝ました。